シシシシ、アンパンマンの中に入って、私ちゃんもお姉ちゃんの中に入って。シシシ、シュポーン、いらっしゃいませ。食パンマンハンバーガー屋さんだよ。わー、アンパンマンどうしてそんなに大きいの？びっくり。何食べたい？ハンバーガー。ハンバーガーいろいろありますよ。この中なんてね、カップラーメンも入れちゃったんだ。いっぱい出てきた。これも食べますか？アンパンマンジュースもあるし。もう飲んでる。よし、じゃあポテトもあげてあげるね。できました。それジュースだけどカップラーメン食べるの？いっぱい食べてる。これもどう？アンパンマン。お腹空いてるんだね、アンパンマンは。いっぱい食べてる。まだ食べるの？じゃあこれもここにドキンちゃんバーガーとかも食べる？これでもう全部売り切れになっちゃうな。はい、どうぞ。わー、みんなすごいいっぱい食べてる。お店の全部なくなっちゃった。あれ、なんかみんなおかしいね。アンパンマンがこんなに食べるなんて。なんかおかしい。なんだここ。ピラピラピラーン。あれ、なんかおかしい。見つかっちゃった。逃げろー。バイバイキーン。みんな、バイキンマン出てきたね。これ、アンパンマンじゃなくてアンパンマンの人形になってる。あれ、これ僕も入れちゃうのかな？ちょっと入ってみちゃう。ちょっと僕